殺料理で使える仮面ライダーセイバーグッズ。ベスト3。1位はよく食べられてるあの方。第3位。ブレイブドラゴン。こちらはペンと一緒に使うと火をつけることができます。第2位。ストームイーグル。これのバンバンジーがいっちゃうまい。そして栄えある第1位はみんなが知ってるこちら。小豚三兄弟。こちらはとんかつとか生姜焼きとかめちゃめちゃ使えます。皆さんが思う特撮料理で使えるグッズはコメントまで。